ラグジュアリーなニセコにやってまいりました。ドドチューブです。イエーイ。文語集語マリナドドで、はい、ニセコにやってまいりました、はい、最高の旅になると思うので、シェアしたいと思います。絶対浮いちゃう。おいしい。うまい。うん。結構ピリ辛で美味しい。はい。おいしい。メープって私すごい好き。シュガー。皮に砂糖ついてるって感じ、うん、美味しい、シンプル、うん、美味しい。あ、どうして一人でやってる。ルンゴとキッズ、すごい感動しちゃう。いやいいね。どうも、マーク・ザッカーバーグです。ザッカーバーグの席こっちだからね。削ってんだよ。削ってますよね、絶対。綺麗に削られてるよ。本当に。一番遠いところ。雪景色。雪景色。どう？綺麗。どれぐらい？感動。初めて見た。初めてじゃないです。だこんな上から見たことないかも。で初めてじゃん。初めて。なんだろう、格好つけてる。格好はつけてない。初めてのこといいことでしょ。すごい。そう、シュウコ今こうなってたから。ほんと失礼失礼。下げれば下げるほど本当は効くという。そう、やっぱ行かなきゃいけないよ。だから、また、うん、あと、かかとに体重を乗っけるのか、つま先に乗っけるのかで違います。もういっぱい行ってしんどいんだから。つま先に乗っけちゃうとこっちにも効いちゃうから。あ、でもこれをさ、持たされた方がバランスいいっつって。そうなんです。そう、だいたいやるときこれをやらされてやってた。軽いとやっぱりフラフラするんです。そうだよね。重い方が筋肉は取りやすかったよ。でもあれだよね、太くなってくる。だから10回とかでいいけど、10回効いてるってことね。そう、何も持たずにやる。そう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 。10回やる。これはこうじゃないの？曲げて何自分の曲げて、これ、ね、あ、これはハードなやつね。わかる、あれね。これゴムつけるやつね。ここに効かせないようにしないと、ここまた太くなっちゃうから。あ、困る。どこ？ここ。あ、これ？ここ。これやばい、これ。でもね、先生にこうやってピンピンでやられるだけで力の入り方が変わる。これやんないの？自分でこうやってやったら。やる。やるよね。めっちゃやる。あー、しんどーいって言ったから。さ、ここに置かれるじゃん。ちょっと変なこと言っていい、こうトレーナーの方がこれ置くんだけど、ちょっと前から、股間にすごい乗ってますみたいな。ちょっと、ってやってくる。わかる。ちょっと有名なジンギスカン屋さんがあるみたいで、全然予約が取れないって聞いてたので、お菓子めちゃくちゃ食べちゃったんですけど、予約取れるなんて思ってないから、でそしたら5時にかけたら取れちゃって、取れちゃった、取れちゃって、6時に行かなきゃいけなかったですね。そうだから来ました。食べましょう、はい、5時です。ロフトクラブ、イエーイ。めっちゃ綺麗。撮ってなかった。いきなり事件起こってた。撮ってよ。いきなり事件起こってた。何転んだの？私が落ちたの。怖いよね。転んでさ、怪我とかしちゃってさ、どこ行ってたんですかってニセコ言えない言えない。わあ、すごい高い雪の。そうそうです。だってこんな見たことないもん。それすぐ言うよね。すごいじゃん、はしゃいでる。やばい。スポーはあれじゃない？ネットフリックスのドラマみたい。あ、これじゃない？めっちゃ登れる。なんだっけ、水島ひかりちゃんと。すごいじゃん。ああ。
え、どっちで行く？後ろ？後ろじゃないですか、そっちは。ジャンプしていっちゃおうか。ジャンプね、行くよ。まだよ。オッケー、せーの。意外と飛んでなかった。あー、いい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 。ありがとうございます。なってる。マリナなってるじゃん。すごい。ではではでは。乾杯。劇的に太った。だよね。だよね。はい、ありがとうございます。マフィちゃん、いや怖い。怖い。よろしくお願いします。あ、なんか温泉場洗浄しはったなんか。温泉から上がったみたいな。風呂上がりの香りする。芳香剤ですか？洗ったわけじゃないんですか？芳香剤みたいな臭い匂いじゃない。臭い、石鹸の香りするよね。お風呂上がりね。どこで買ったんですか？普通の車のオートバックスとかで売ってます。めちゃくちゃいいんだけど。買った方がいい。エアスペンサーね。栄光車のシャワーコロン、シャワーコロン、あ、シャワーっぽい。これみんな教えてあげた方がいい。いやいや、買う。じゃあ行きますよ。はい、お願いします。下集6時半に下集合ね。同じ下、ここじゃレストランの前で6時半に集合ね。ここで起こさないよ。逆にどういう同じ部屋でみんな寝てるけど起こさないからね。はい。この看板でかくなってきちゃったね。これ看板じゃシミや、普通のシミ。じゃあ取れるじゃないですか。せや。トランプやろ。大富豪。シミ取りだ。ピコレーザーに行くよって話。トランプやろうよ。やば。テンションの。トランプやろう。6時半。さあ。さあ。さあ。あ、サイおる今日。サイいないけどさ、なんで眠くないんだろう。結構朝早かったんだけどね。早かったですね。ほとんど寝てないし。大富豪なんてやり方から説明してもらわんといかん。ピクってなった足。本当にやってんですけど。多分ヒラフが一番滑りやすいんだよね。うん。じゃあ、ヒラフ向かいます。かっこいい。 Thank you for watching. Have a nice day. チャンネル登録してね。よろしくお願いします。バイバイ。